格ゲー喫茶ハメジュン。ここは格闘ゲームを愛する人たちのたまり場。今夜のお客様はどうしたの？そろそろ次のお客様が来そうな予感がします。何言ってんの？そのめっちゃ来てます。予感で来来てまするわけない。来ないよ。来るんです。本当に？来るんです。マスターも。おいいらっしゃい。おい。本当に来たの？アマダンゴさんと。はい。菅氏顔さんですか？違う。逃げ殿さんだ。逃げ殿さんですね。うわいらっしゃいませ。よろしくお願いします。お願いします。今夜の格ゲー喫茶ハメジュンは大乱闘スマッシュブラザーズスペシャルを大特集。そして今夜のお客様、1人目はアバダンゴ選手。 YouTube のチャンネル登録者は12万人以上。エボをはじめ国内外のさまざまな大会で入賞を果たすトッププレイヤーの1人です。そしてニエトノ選手、2014年よりスマブラ界で日本人2人目となるプロに。丁寧な立ち回りや正確なテクニックなどからスマブラの教科書とも言われています。やっぱりスマッシュブラザーズの魅力、スマブラならではの魅力っていうところっていうのをちょっと聞いていきたいな。ガチ対戦もできれば、そのワイワイ対戦もできるっていう、その小さい時とか友達同士で、そっからも入れるっていうのが魅力的。なんか集まった時やろうぜってなとりあえずりやすいよね。誰かの家でスマブラみたいな感じで簡単に友達もそれでできるしみたいな。でさらにそのスマブラを知れば知るほどそのガチの部分もだいぶ深いので、懐の深いゲームだっていうところがそこがやっぱり一番。やっぱアドリブ性が他のゲームと違って多い、パーセントごとにコンボが違うとか無限に可能性がある感じは他にはない楽しみかな。相手の攻撃を食らった時にずっと暇じゃないんです。俺聞いたことあるよ。それいつかちゃんわかる？わかんないです。俗に言うベク編ってやつですね。何の略だと思う？ベクトル変更。見事。吹っ飛ぶことが重要なゲームだから吹っ飛ぶ方向をある程度やられる側が制御できるっていう。そうなんですよ。これってすごい格闘ゲームの中では珍しいってほとんどない。やられてる時も操作しなきゃいけないんですよ。ここはスマッシュブラザーズのやれることが遊び方特徴。そういろんなことできるよね。確かに。お二人とも小さな頃からプレイしてきたというスマブラ。どんなきっかけでゲームを始めたのでしょうか？僕は64を買ったらもう発売されてたからやり始めたの。64世代の。64からって人めちゃくちゃ多いよね。そうです。私も64でした。最初は。スマブラってどれぐらい20年ぐらい。20そんな前なんですか？生まれてた？26ですよ。マジ？そうなんだ。全然18ぐらいにしか見えなかった。本当に無理っすよ。僕はもともと任天堂が大好きでポケモンとかリンクとか大好きだったんですけど、その時にコマーシャルでカービィ出る、ピカチュウ出る、リンク出る、マリオ出る、なんだこれと思って、好きなキャラクター勢ぞろい。これもう買うしかねえと思って内容全く知らなかったんですけど、とりあえずもう買ってやってもうその時からもうドハマりです。大乱闘スマッシュブラザーズスペシャルは来年1月に開催されるエボジャパン2020のメイントーナメントタイトルとして発表され大きな話題となっているようですが、来年のエボジャパン2020にも、スマッシュブラザーズスペシャルがメインタイトルにねそうだよね。選ばれたわけです。エボジャパンでっていうのでみんな湧いてたよね。行きます。2人とも。僕も行きます。僕としてはその前回2018年準優勝だったんですよ実は。リベンジができたらいいなと思いつつ、そこに焦点を合わせて練習していきたいなと思います。僕は前回の2018年はベスト6、今回ももうとりあえずベスト8には最低限行きたいなっていうのはありますね。楽しみだなエボジャパン。そういう話聞いてたらスマブラやりたくない？やりたいです。俺もやりたい。一緒にやってもらってもいいですか？OK です。やったぜ。まずは、アバダンゴさんとニエトノさんにスマッシュブラザーズの対戦のところをですね、どこに気をつければいいかというところを聞きながら、やっていきましょうか。はい、ということでキャラクター選んでいきましょう。こんなにいっぱいいるとどうしようってなる。本当は俺は剣使いたいんだけど、剣がねすっごい難しいんだよ、コマンドの感じが。だからね剣にそっくりなシモンを使おうと思います。どうですか？可愛いキャラクターたくさんいるよ。いっぱいいますね。ピチュウとかピカチュウとか超良くない？めっちゃ可愛いです。可愛いよね。ヨッシーとかカービィとか。そう。その中でも私はグググと言ってこれです。はあ？なんで？
ドラゴン好きなんですよ。これをドラゴンと認識したか一発目で。ヨッシードラゴンですよ。よしよよししドラゴン。いや丸みがちょっと丸みはダメ。とんがってる方がいい。とんがっててなんかこれがいいです。では早速初心者のいつかと歌広場に対人戦の戦い方を教えていただきましょう。やっていきましょうか。ちょっと今のはヒットではないのですか。あ、なんかボール出た。なんかほら。どこですか。まずこのスマブラはボタンを押すだけで技が出るのが。そうですね。コマンドがいらないんで結構簡単に。まあケンとリュウ以外は。落ちちゃう。ありがたや。ということでですね、いくらダメージを受けてなくても落ちたら負けです。いくら攻撃当ててダメージを稼いでも結局落とせなかったら意味がない。で今回この画面の見方なんですけど、画面の下にあるこのパーセントが今ダメージがどれだけ蓄積してるかっていう表示ですね。これがたまればたまるほど吹き飛びやすくなる。吹き飛び。そうです。何やってんの。このゲームやって吹き飛びを初めて聞くみたいなテンションやばい。初心者には結構使いやすいスマッシュ技ってのがあって、その右のスティックを弾くと基本的に出る。上下右左。それが全部強いです。当たれば強いです。当たってくれ。だよ。当たってくれ。なんで当たってくれ。当たってくれ。ほら。当たった。めっちゃ吹っ飛ぶじゃん。そうめっちゃ吹っ飛ぶっていう技ですね。いいです。なのでパーセントが増えたら適度に振ると相手がやった撃墜できる。でもね自分125%。いやでも私これは我慢すれば飛ばないですよね。あ飛ばない。ちょ何を言ってるか分からない。我慢すれば飛ばない。私が我慢すれば。だから崖際にいると、そのねストリートファイターもそうだけど画面端は危なかったじゃないですか。だから危ない。崖際が危ない。あ、それ嫌いですね。一緒です。これ嫌いです。ほらなんで。ちょっとスマブラってさ、ほとんど初めてやってもこうやってわーってなるじゃん。それ楽しいよね。楽しいです。ということでね、僕と今いつかちゃんやってみましたけど、もともとこのゲームって何人かでやるのが楽しかったりするじゃないですか。で僕たち初心者なんでちょっとプロのお二人とチーム戦っていうのできないかなと思うんですけど。いいですね。いいですか。いつかちゃんどっちとチーム組みたい？これまずくないですか。いやちょっとショックを受けるかもしれない。それよくない。じゃあ直近で優勝した方。じゃあ俺だ。じゃあ直近の成績っていうのはゲーマーっぽい。ということでニエトの歌広場チーム対アバダンゴいつかチームのスペシャルバトル。今回プロのお二人は特別ルールでお願いします。2人ともお任せでやってくれるみたいですね。だからできるだけ強いキャラクター引いてください。俺絶対勝ちたいんで。絶対勝ちたい。ある。歌広場は変わらずシモン、いつかはガノンドルフにキャラチェンジ。ニエトの選手アバダンゴ選手はお任せでセレクト。それではいざ勝負。アイテムあり。アイテムあり。全部ありです。切り札あり。さあ出た。2へ行くぞ。はい。キャラクターはニエトの選手が火力の高いクラウド、アバダンゴ選手は遠距離攻撃や復帰能力に優れたロボットに決定。 1v1 の形になってます。なんかポリゴンが出てきたぞ。ポリゴン出てきたぞ。そういうステージなんですよ。何？ニュートンさん使うの？あ、まずは歌広場がまさかの自滅。ちょっとちゃんと挽回してくださいね。するとそこからニエトの選手の活躍で逆転に成功します。やめて。避けました。広場の切り札をいつか返しました。必殺技が打てんだよ。てか画面忙しいから何起こってんだこれ。結構ね、ステージが変わる。自分を見失うんですよね。自分を見失う。いろんな意味で。ロボットが光ってる。ロボットが光ってる。アバダンゴの強烈な攻撃がニエトンに直撃している。歌直撃している。アバダンゴ選手が最後の切り札で2人を同時に撃破。そしていつかがあれ、いや助かった。2つ目の来たぞ。何？ニエトンを破ったということです。マジ？切り札を使って2へやられてるんですか？切り札で2へやられたぞ。
無力です俺は切り札の前にこのゲーム何でも起きるな。あ、逃げとっいや足のおかげこの首長い。そろそろタイムアップ。果たして勝つのはどっちだ？あ、ニエトノさん、私を殴りました。報告制。ニエトノさん、私を殴りました。これはどうなったか分かんない。ここでサドンデスに突入。試合もう終わったんじゃないの？まだあるまだあるやだやだ。まだあるまだある。飛び道具打ちました飛び道具小人を打つ。え、何これどうしたらいいの？どうしたらいいの？どうしたらいいの？なんか勝ってる。おい、ニエ。よし。なんか勝手に最後アバダンゴさんが消えてきましたね自滅しました。あ、自滅しちゃうんですか？確かに一番何もしなかった生き残った。ちょっとワクワクした。なんかめっちゃ盛り上がったじゃん。でもすげえな2人のガチな戦いも見たいよね。大です。お二人にガチガチで戦ってもらってもいいですか？ OK です。やったぜ。今週は大乱闘スマッシュブラザーズスペシャル特集。最後はニエトノ選手対アバダンゴ選手。プロゲーマー同士のガチ対戦です。お二人に意気込みを。まあ僕あんまりニエトさんに個人的には勝ってるイメージはないんで、ここで勝ちたいなと思います。優勝してからアバダンゴがまだ1回も対戦してないんで、ちょっとドキドキしてますね。ドキドキしてる。これエボジャパンの前哨戦みたいな感じになっちゃってるもん俺たちの中で今。当たるかもしれないですね。まあまあまあ確かにミニマムチーム。チームミニマムだね。ミニマムズが戦ってる。ミニマム。それでは試合の方を始めてください。お願いします。はい。お願いしますここまでこのアバダンゴといえばやはりワリオだったりいやニエの様子がおかしい。ニエの様子がおかしかったぞ今。メタナイトを出してきました。まずこのパーセントが低い時はお互いに吹き飛びにくいので通常攻撃などで吹き飛ばしてもコンボを狙って細かくパーセンテージを稼いでいこうという最初は。じゃあある程度溜まってったらでも投げを絡めたなんかそうですね連続技決めましたね。一気にこのアバダンゴのパーセンテージ 80% まで下がっております。すごいすごい。こうなってくるとやはりこのピチューのですね雷これが非常に有効です。撃墜するための技ってことそうですね必殺技。このリードは現在ニエトノのピチュー。アバダンゴはどうするか。ピチュー可愛いキャラだと思ったらこんなに攻撃能力高いんだね。あと先ほどこのアバダンゴの時にこれです画面におっとうまくお避けた。あれの根元が当たるとすごく飛ばせるんで黒になったんですがこれうまくアバダンゴが回避している。しかしこのパーセンテージの差はいかんともしがたいか。もうアバダンゴ174対するニエトノまだ 36% ということで全然違うんだ。ほとんど避難をしていない状況です。しかもピチューってなんか技出すたびに自分のちょっと増えてたりすあるんだよね。そうなんですよ。体があんまり強くないのでまずはアバダンゴをちっこくてね雷を出すとパーセンテージが溜まっちゃうんですよ。自分も感電しちゃう。その分その攻撃の性能なんかが非常によくなっている。さあ3対2になってニエトノがかなりリードしています。攻撃のきっかけをつかむのが大変そう。なかなか技がそうですねやはりピチューも体小さいというところでやっぱり技が当たってにくいんでしょうか。どっちも好きだけど俺さっきチーム組んだからやっぱちょっとニエを応援しちゃってる。なるほどまずはここでアバダンゴがニエトノを追い込むためがすぐさま戻ってきました。ステージの中央めちゃめちゃ速いですね。そうなんですよ。この中でその状況を確認しながら適切な技を打ったりとか単純にこの簡単に小ジャンプっていうのをいわゆる低いジャンプをすると思ってたこの効果自体が実はすごく難しいんですね。アバダンゴが返しました。100歳けどお互いにステップが2つ。アバダンゴが今 100% 持っております。これさ長期戦になったらピチューって若干不利なんじゃない？だって勝手に溜まってっちゃう。ただその実力あるんでその倒しきる能力ってことはあるでしょうね。100% 超えたらどうなる？吹き飛びやすくなるだけです。基本的にパーセンテージがいくら溜まったとしてもその多分技を食らわなければいわゆるそのステージの外に出なければ生きてられるんですね。それ200ぐらいさっき溜まってたけどさただかなりもう吹き飛びやすくなっているアバダンゴどうする。さあ生きて決めたがさあこっちできるか中に捕まりながらおすごいすごい。だがここはうまく読み合いが逃げたがなんとかアバダンゴ取り返すぞ。しかし入れ替えて集中した A 攻撃でニエトノがアバダンゴを追い詰めます。
つもステージの中央ですニエトのパーセンテージが溜まっているんですけれども、この溜まるアバダンゴを被弾をさせながらまずこのストックを奪っていきたい。ニエトのうまく距離を取りながら連続技の指導になるような技を狙っていますね。高速移動でステージの中央に戻ってきましたニエトの。おっとウェビーどうだ。これは飛んだ。すごい1対1のゼロ。アバダンゴ序盤はリードされていたんですが最後にはうまく盛り返してきましたがコンボを決めている。うまく上にずらしながら逃げていく。低パーセント同士だとピチューが有利なのか。手の際の駆け引きうまく位置が入れ替わりましたが、若干このアバダンゴはパーセンテージが溜まっている状態。ちなみにピチューとメタナイトだったらどっちが好き？もうさっきのやつがあるんでメタナイトさんを。メタナイトさん。さん付けだ。あと尖ったもの持ってるしね。確かに悪そうだから。画面のステージの中央です。お互いに細かく技を繰り出しながら、しかし先手を取ったのはニエトモ。ここはうまく回避しながら一気に入れ替えまして、どうだ？もっともっと。さあ追いついてきたアバダンゴ、そこはうまくダッシュするが非常にプレッシャーかけてるんだ。簡単移動を使ってステージの中央に戻ってきました。おっと吹き飛ばして今度アバダンゴがうまくニエトモが投げを決めている。後ろに投げる位置が入れ替わって、ここはまずいぞ。まだボールが生きてる。ボールが残っている。ボールが生きている。だがまだアバダンゴ苦しい状況だ。ニエトモは 67%、アバダンゴは 120%、125% まで来た。逆の今度は崖をこう登る駆け引きです。うまくタイミングをずらしてダッシュが投げている。どうなる？残っている電撃、これはよけたか。直しも中央に戻ってきた。ガードを固めて耐えたか。ニエトモが下を取っている。連続を繰り返していくか。うわっと投げている。どうなる？うわーつながったエキシビションマッチ勝者ニエトモ。いかがでしたか？そうですね、このカード最後の一発どっち当てるかっていうカードになりがちなんで、そこで最後うまいことパーセント貯められて上投げ雷あれ確定なんですけど、それ決められたな。いやもうその通りで、結局最後に一発当てれるかっていうカードなんですけど、でもそれって結局上手い人同士の対戦で、アバダンゴさん以外のメタナイトだったらその前に撃墜とかできてもっと楽できるんですけど、やっぱりだいぶ連度が高くて苦戦しましたね。ギリギリでしたもんね最後ね。いやすごい試合見せてもらった。ありがとうございます。ありがとうございます。初心者いつかが格ゲーにチャレンジ。格ゲーレッスン。今夜はお二人の先生が。今回は桃地先生、孫先生のお二人によるレッスン。まずは桃地先生。教えていただけますか？任せてください。ありがとうございます。ちなみにキャラクターは、ザンギエフです。じゃあまずはですねコンピ誰にしようューター戦をそうですね、まずはちょっと見て腕いただいて、前を、そうですね、はいどれカード CPU レベル5の号機を相手にいつかがどこまで戦えるかを見てもらいます。いいぞ。ゲージあるからゲージ。でもなんか必殺技が出したい。出てるよ。出まくる。いけ。すごい。いやかなりうまいですね。普通に必殺技、スクリューファイルドライバーってこの残機で一番大事な技なんで、そうなんですか？あれがしっかり出せてるんで、やっぱりその後のちょっと連携というか、はいあそこからのちょっと教えからもっと勝ちやすくなると思うんで。桃地先生のレッスンはスクリューファイルドライバーからの連携です。あ、これか。これで、結構相手にもダメージは入ってるんですけど、この後に残機がすごい強いポイントなんで、決めた後に前ダッシュをして前ダッシュ距離を詰めてもう一回投げる。技の後に前ダッシュで間合いを詰めるとザンギエフの方が一瞬早く動けるので、うまくいけば連続で投げることができます。桃地さん、これはお手本を一回見せてあげてください。お手本を、はい。まさか？これはこれはつまり？はい。ずーっとこう投げれる。相手が倒れるまで。それだけで希望が倒せる。これは上級者でもワンチャン倒せるんで、前ダッシュをしてる間にまた一回転ぐるんを回してポン。スクリューの技を
中パンチか大パンチで押した方がいい。あ、そうなんですか。そうするとその後の相手との距離がちょっと近くなる。でダメージも中とか大の方が高いので。あ、そうなんだ。知らんかった。まず1回投げる。いろいろポイントを教えてもらったところで早速練習してみましょそれもありです。これで、はい、前1回転だけする。そうで、はい、前出し惜しい。焦っちゃう。前ダッシュに集中しちゃうと結構スクリューが難しい。でもね、相手何もしてこないからありですよ。だからもちろんスクリューの後に前ダッシュしてスクリューできると一番いいんですけど、スクリューをやった後に前ダッシュするっていうだけでも一つ成長になるんで。わかりました。いいぞ。ありがとうございます。ありがとうございました。う。続いて孫先生お願いします。結構もうみんな必要なことは割と教えてくれてると思うんですよ。俺はなんか逆にそのゲームを続けるためには、好きになるためには結構どうするのかっていうことを、なんかめっちゃ面白そうな。気になるレッスン、その内容とは？やっぱその技術とかばっか教えても最初は面白いんですけど、だんだんできなくなってくる自分に対してイラつくようになったりとか、ダメだなって思うようになってきてやめちゃったりとかするんですよ。だけど友達とかいるとそういう辛さがちょっと和らぐというか、目的がちょっと変わってきたりとかするんで、それもまたいいかなっていうふうに。だからまず友達作ることですね。友達、ストリートファイター友達。ストリートファイター初めて聞いた言葉だ。スト友孫先生の教え、それはスト友を作ることにあり。どうしよいや友達とかいるんだったら友達にちょっとなんか何気なくちょっとやってみようよ。う。やろうよ格ゲーって。誘ってみる誘ってみる。勇気が大事ですよね。断られたらどうしよう。いや断られたらいいじゃないですか。そうですよね。そのザンギーの可愛さを世に広めるためにも。そう一人でも目的変わったな。なんかそのリアルの友達だけじゃなくて、そのネットの世オンライン界、それもありですよ。ありですか？ありです嫌な人とか来ないんですか？そうですね。まあ大丈夫じゃないですか。まあいるパターンもありますけどね。なんでなんかいじめてくる人みたいな。でもいつかちゃんぐらいその真面目にやってるっていうのが分かれば、やっぱりみんな優しく教えてくれると思う。本当ですか？そうでもゲームやってる人って不思議なもんで、ゲーム楽しんでやってる人には優しいんですよ。本当ですか？ゲーマーはみんな優しいよ。勇気持って誘ってみます。はい、誘ってみます。ザンギいいんだよって言って。いいんだよ。いいんだよって言って楽しそうだ。ありがとうございます。はい、やってみます。はい、頑張ってください。はい、ありがとうございます。はい、ということでそろそろ閉店のお時間となりました。本日のお客様にはアバダンゴさんとニエトンさんに来ていただいたんですけども、今日どうでしたか？いやこんなおしゃれな喫茶で楽しくスマブラの話できてよかったです。楽しかったです。超有名人の歌広場さんとかいつかさんとか話すだけでももうテンション上がりましたね。勝ってなんかちょっと浮かれてる感じ若干出てるね。いや、違います。そんなことない。はい、ということで、本日の各駅喫茶ハメジョン、お客様は、アバダンゴさんとニエトンさんでした。またのご来店をお待ちしております。ありがとうございました。またね。次回の特集はブレイブルークロスタックバトル。